いや、それが後頭部に爆弾が仕掛けられてる。仮面を取ったら起爆する仕組みだ。さっき撃ったのは超強力な麻酔弾だ。通常の20倍の効き目がある。おそらく半日は目覚めないだろう。え、何バカなことしてくれてんのよ。それじゃ絆がどこにいるか聞き出せないじゃん。あ、ある人物から絆が行方不明になったって聞いてな。それで絆のスマホの GPS、 そいつを調べてここに。あのスマホ壊されちゃったけど。みたいだな。下の階で見かけたよ。だが位置情報はその前に取得しておいたから。手荒、目覚めそうもないね。足の骨へし折ったら起きるかも。手術中の患者は内臓をえぐられても起きないだろ。奴に打ち込んだのはそれと同じレベルの麻酔だ。じゃあどうすればいいって言うの。すまん。すまんじゃなくて方法を考えてよ。絆の居場所を突き止めるための方法。やっぱアビスに連れて行くしかないか。そうすればシンクできるし。シンク？うん。だったら一つ方法がある。多分あの場所に行けば。やっぱりまだここにあったか。移動するとぶっ壊れる仕組みになってるんだよな。あのサイコ野郎が妙な仕掛けを施したせいで。自己修復プログラムのおかげでな。それより何があった？詳しいことは後で話すよ。とにかく絆の居場所を突き止めるために今からシンクしようと思ってて。誰に？ふむ、全くもって理解不能な状況だが、ひとまず了解だ。お、あの下劣で卑しいエロジジイもいるのか。誰がエロジジイだって？お、聞こえてたのか。お前が回線をオフってないからだろ。俺の左の眼下には受信装置が埋め込まれてるんだぞ。それにしてもまさかお前がそんなところにいたとはな。伊達のところより居心地はいいぞ。貧乳なのがたまに傷だが。それは全然関係ないでしょ。っていうかそんなことよりも、早くテアラーにシンクしないと。だってサポートしてくれる？お前がやるのか？もちろん。俺が潜った方がいい気がするが。心配しないで、体はある程度復活したし。本当に平気か？だから大丈夫だって。相棒もいるから安心して。うむ、そこまで言うなら。よし、準備 OK だ。いいか、ソムニウム内の滞在時間は。しつこい。初めて言った言葉だが。いいから早く。わかった。それじゃあ始めよう。3、2、1。
ここはどこ？私は誰？あなたは私のパセリだよ。私はあなたのパセリ。彩りを添えるもの。つまりあなたは私がいないと輝けない地味っ子三つ編みメガネだと。メガネはかけてないでしょ。右の視力は 1.5、 左は 20.5 なんだから。それは私のおかげだろ。あ、元に戻ったね。それじゃあ始めるよ、パセリ。了解。ソムニウムスキャン開始。あの球体にしか干渉できないみたいだ。見るからに怪しい。パセリ、気をつけてね。わかった。っていうかそれいつまで続けるつもりだ。何なんだろうなこれ。この中に秘密を隠してるんじゃ。触れてみて。ひんやりしてる。情報が欲しいところだな。水木、あそこの PC が起動したぞ。調べてみよう。画面に R エンターと表示されている。 R？ 何のことだろう。あからさまにエンターキーを押せって感じで怪しいが、本当にいいのか？罠だったとしても、乗ってやらないと相手の本性は見えてこないでしょ。そうだな。わかった。ポチッとな。ここは移動したのか？なんかこういうのってさ、謎解きっていうか脱出ゲームっぽくない？水木、知ってるのか？友達がやってるの見たことあるの。何人かと協力して船から脱出するやつ。私は格ゲーしかやらないから遊んだことないけど。この謎の記号や文字の数式を見るに、確かにそういった謎解きのようではある。だがここは夢の中だ。理屈通りに行くかどうか。とにかく調べるしかないね。たまには頭使ってみよう。いつも使えよ。アルファベットと数字が書かれた紙だな。文字と数字が対応した表になってるね。この部屋の謎を解く手がかりかもしれん。持っておこう。さっきの部屋にあった球体だよね。時間制御因子の波形が乱れているな。あの球体には近づかない方がいいだろ。N たす A イコール 9 かな。正解したようだ。やった。あの球体、少し透けてないか？そう？気のせいじゃない？
i-x=4 だね。うむ、正解だ。余裕。やっぱりあの球体、透明度が上がってるようだぞ。本当だ、中にいるのってティアラーだよね。u-e=7。 よくやった、正解だ。ふんふん。あ、さっきより透けてきた。何の意味があるんだろうな。t-3 だ。うむ、よし。あいつ丸見えになったの。背中に何かが、なんだろう。青いロッカーだ。文字を入力して開くタイプのロックがかかっている。これはマム。うむ、正解だ。楽勝。ロッカーの中に2と書かれているな。緑色のロッカーだ。文字を入力して開くタイプのロックがかかっている。わかった、ヘルプだね。正解だ、よくわかったな。こんなの楽勝。ロッカーの中に1と書かれている。黄色いロッカーだ。文字を入力して開くタイプのロックがかかっている。答えはミー。正解だ、さすがだな。私ってば優秀。ロッカーの中に5と記されている。ドアに謎の記号、それから入力装置がついてるな。開かないの？ロックがかかっている。おそらくここに3桁の数字を入力すれば開く仕組みなんだろう。3桁の数字か。ロッカーの中にあった数字215だね。よし、正解だ。ま、簡単だったね。開けるぞ。何その紙。日記の切れ端のようだ。子供の字で書かれている。あいつがいなければ僕は監禁されなかったのに。ひどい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 。あいつなんか死んじゃえばいいんだ。またこの部屋に戻ってきたのか。あの空間のドアを開けたからかもな。ねえ、さっきの日記ってテアラーの子供時代のものかな。だとしたら監禁されてたってことだよね。あいつって人のせいで。それだけではよくわからん。まだ情報が足りない。モニターの表示が変わったぞ。 r=215 か。ねえ、あれを見て。調べてみよう。
うむ、これには近づいても問題ないようだ。さっきの赤い部屋に出てきた球体と同じような見た目になっている。中にテアラーも。何この声、何をされてたの。ミズキ、別の PC が起動したようだ。もっと調べれば何かつかめるだろう。うん、行こう。画面に G、エンターと表示されている。また同じような内容だね。また閉じ込められるかもしれないぞ。いいんだな、それしかやるべきことがないよ。押して、ドン。狭いな、なんだここは。何もないじゃん。もしかして積んだ。お、これ通り抜けられそうだぞ。壁が消えた。通り抜けた壁が消える。変わったルールの部屋だな。もしかしたらテアラーってこういう閉じ込められるゲームとかが好きなのかもね。昔から好きで遊んでたとかさ。あるいは脱出願望の現れか。監禁が事実だとしたらそのようにも考えられる。昔こんなスクリーンセーバーあったな。パイプがくねくね動いて伸びるやつ。そんな大昔のこと言われても。ぐはっ。昔ドアに丸。いや、ああこれも三三。完全に勘だけど229っしょ。解錠されたっしょ。本当に勘か。よし開けるぞ。また日記の紙切れだ。今度は肺を奪われた。眠るとき呼吸がうまくいかなくて苦しい。許さない、あいつらを絶対に許さない。こんなところに閉じ込めて僕一人だけ苦しんで絶対に許さないぞ、ジン。戻ってこれたようだ。さっきの日記の肺を奪われたってどういうこと。何かの実験体にされていたのか。ジンっていうのは震えジンのことだよね。おそらく。モニターの表示また少し変わっているな。 G イコール229。ドアに入力した数字と同じだ。いろいろと気になることはあるけど、先にこの空間のことを調べきらないと。
そうだな。あの球体にも変化があったようだ。行ってみよう。金色の部屋に出てきたものと同じような見た目になっているな。なんか少し大きくなってない？気のせいかな。とりあえずまた触れてみるぞ。くそ、なんで僕ばかりこんな目に遭うんだ。僕のものなのに、僕だけのものなのに。テアラーの声、すごく恨みがこもってた。うむ、思うことは多々あるが、そこの PC が起動したようだ。今は操作を続けよう。B エンターと表示されている。またエンターか。また脱出ゲームみたいなものをやらされるのかもな。とにかく押してみて。エンター。今度は真っ黒な部屋か。黒か。なるほどね。 R はレッド、 G はゴールド、 B はブラックの B だったんだ。まあ何の意味があるかはわからないけど。あの本は？これナイクスの経典か。何か書いてある。1時15分、10時0分、7時45分、半身を取り戻し矢を作る。壁にアナログ時計が浮かび上がった。これがこの部屋の謎ってこと？おそらくな。それにはまず半身を取り戻し矢を作れの部分を解読しないといけなさそうだ。1時15分、10時0分、7時45分、半身を取り戻し矢を作れか。矢印が描かれたボタンが4つついてるな。押してみるか。矢印のボタン。矢印のボタンだ。あの経典、表紙が変化したぞ。9か。経典がもう一冊ってことはまだ問題があるのかな。あいつまた。でもなんか早くは動けないみたいだよ。油断するな。今度はこちらを狙って動いてきている。狭い部屋だから気をつけないと。さっきのと同じ経典だ。読んでみて。モスとだけ書かれている。今度は単語だけなの？ああ、これだけだとさっぱりだな。モスとはガのこと。ER をつければマザーになるが。母親もガも似たようなもんだしね。どこがだよ。光に集まってくるとことかさ。うまいこと言うな。このドアにも何も描かれてないな。開かない？うむ、ダメだ。3桁の数字を入力するしかないな。頭に思い浮かんだのは999。え、解錠された？典型かよ。開けるぞ。
また日記だ。僕は半分を失った。殺してやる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 。出てこないよ。そうだな。モニターの表示は B=999 か。水木、あのマークも変化しているぞ。数式みたいになってる。 R×G×B。 鉄球のような見た目だな。また少し大きくなってる気がする。触れてみて。僕が欲しいのは、僕が本当に欲しいものは何だ。欲しいもの。49 18 57 65。これを文字盤で変換すると LOVE LOVE。 なぜ僕を愛してくれない。僕こそ愛を欲しているのに。なぜなんだ、なぜなんだ、なんだ。水木、またあの壁の式が変わったぞ。 B+G+R、 アルファベットが逆向きになってる。なんだよ、まだ続くのか。よし、触れてみるぞ。じゃあママの愛は、ママの愛は誰のものなんだ。2433。これを文字盤で変換すると JIN ジン。なんでジンなんだ。どうして僕じゃないんだよ。出て行け。母さんの愛は僕のものだ。出て、ママ。ママはどうして僕の…ママじゃないんだ。ママ…そんな…フルエジンの両親はシグレとホラドリだったってこと。水木、時間だ。
伊達は？ふむ、姿が見当たらないな。それにしてもさっきのソムニウム。ああ、私もうまく整理できないでいる。混乱の極みだよ。結局絆の居場所もわからなかったし、処刑場って一体。今の音は？廃工場の方から聞こえてきたか。伊達かな。さあどうだろう。とにかく行ってみよう。だがテアラは？大丈夫だよ。伊達が半日は目覚めないって言ってたから。そうか、そういうことなら。いないみたいだけど。瑞希、背後に生体反応を確認。あなたは。はじめまして。私はナイクス日本支部の主催、しぐれ時子と申します。そんな、どうして。